おはようございます。北九州オープン初日の朝でございます。寒かった九州も昨日あたりからやっと暖かくなってきました。今年の会場は若松ゴルフクラブ、横田が目指すは一般の部でトップ10、そしてシニアの部優勝です。前半9ホールの模様を密着していきたいと思います。毎年この大会で、お会いします。中部隆さんとクラブ談義です。間もなくスタートです。堀江さん、今年もありがとうございます。ボール確認後、今もちゃんと作るよ。北九州オープンです。じゃあ今日一日よろしくお願いいたします。お願いします。相変わらずです。本日同組の宮里清さんです。よろしくお願いします。じゃあ頑張ってください。頑張ってください。まだそうでしょ。ない。40編集する。このまま流す。このままやめてほしい。自信ない。このまま流しますよ。はい。しっかりちょっと編集していただかないと。本日19時に公開させていただきます。マジですか。はい。見ます。北九州オープンは、YouTube でも中継しておりますので、そちらの方もご覧ください。ツアー通算2勝。今年はヨーロッパシニアツアーで活躍中です。エルパ所属、横田真一選手。
ありがてえ。あんまりなかなかいいコースで。そんなに確かに。ない。おお、やっぱり出た。山の中で育ったわけですよ。ずっと好き続けて抜けんですよ。飛べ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 。越えた。越えた。うん。
です。頑張りましたね。頑張りました。歩きが感じられたもん。いいとこ行った。飛べ。わあ、結構でも風強いわ。
前半終わって、横田は1オーバー7、8とボギーを打ってしまいました。後半の模様は横新のマニアックの世界で。